かない。あ、どれもいけないです。こんにちは、 TGC 公式 YouTube チャンネル MC のルナです。ノアです。今日はですね、はい、3分間でフルメイクやっていきたいと思います。3分間でいつものフルメイクにいかに近づけるかという対決でございますが、どうですか、いつもメイクどのぐらい時間かかってますか？え、でも40分ぐらいは普通にかかるよね。3分なんて言ったらもうただのベースみたいな。自信のほどいかがでしょうか？まあやってみせます。おぉ、どうですか？あー、もうそんなもちろんですよ。1分でもいいぐらいですよ。確かにね。チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録をお願いします。お願いします。まずはメイクを落とすところからやっていきますよ、はい、カメラの前でメイク落としたことありますか？ないです。ある？いや、ないね。いやーん、これはどうかね。ちょっとこの動画失礼します。メイクって家帰ってきたらどのタイミングで落とす？どうだろう。あ、でもすぐそのまま落とすかも。あ、帰ってきてすぐ。もう気持ち悪いなって思ったら。あ、分かる。私も帰ってきたら割とすぐだな、一番最初に。私はつけまがついてるので、じゃーん、取っちゃった。カラコンはそのままでも大丈夫らしいので、はい、そのままで。でも本当につけまって大きくて、うん、あるとないと。じゃあ誰？いや、そんなことないよ。マジでも漏れる。でもなんかつけまついてる人は嫌みたいな人も結構いて。男の人？そうです。なんかメイク薄い方が好きみたいな。あー、そういうことか。そうそう、まつげがさ、ウォータープルーフだからさ、落ちないんだけど。え、うん、待って、ノアもかも。まつげバリバリだもん。落ちない。上のまつげはマスカラとかつけてないので、本当につけまだけみたいな。下地がさ、あのウォータープルーフのさ、すごい、この前紹介してたっけ、エテスの下地。あ、してないっけ。下は口プラの私が紹介してた赤いやつ。そうそうそう、 あれを塗ってるからね、もう本当に落ちないのよ、いい意味で。なんかグロ注意みたいなの書いてある、ハッシュタググロ注意。確かに。なんか自信なくなってきたわ、3分で。え、思った。このメイクからすっぴんになった時の現実感が嫌い。なんか作戦とかありますか、3分で行くための。いつもみたいにベーススタートとかでやってたらそれで終わっちゃうから。確かに確かに。先にいつもだったら後回しにしてるものを逆に先に持ってきたりとか、メイクしてる感出るところを先に。え、そうです、そうです、やるっていうね。落ちました。まつげマジ落ちないんだけど。ケイトの下地を使ってるんだけど、あー、あれか、マキシマイザーみたいな。 それも結構よくって、あれさ、繊維めっちゃ入ってるからさ、伸びるよね。そう、だからすごくありがたい。漏れる。どうだろう、勝てるかな。勝ちたい。でも普段からメイクそんなに濃い方じゃないから、いけそうな気もするんだよな。確かに、そうかも、言われてみれば。逆にさ、メイク全然違うタイプだからさ、お互いでさ、自分のメイクを相手にするみたいなのも面白い、ね、してみたい。自分でナチュラルメイクとか絶対しないから。したらどうなるの？つけまとかつける？いや、つけない。つけたことは一回、なんかギャルメイクみたいなのやった時につけたぐらいで、普段からつけること全然ない。え、つけてほしいかも。ちょっとギャルってほしい。ギャルってほしい。落ちました。ヤッホー。ルールでね、そう、メイク道具はテーブルに出してもいいっていうルールがあるので、はい、出します。え、どうしよう、どっからやろう。でもさ、眉毛そんな見えないからさ、なんかワンちゃんいらなくても。ワンちゃん後でもいける。黒いね、全体的に。え、本当だ、こんなにも違いが出るなんて。よし、準備は大丈夫でしょうか？大丈夫です。はい、それでは3分でやっていきたいと思います。はい、いきます。よーい、スタート。やばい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 。やばいやばいやばい。ベースからやります、私は。もうアイシャドウから入ります。クッションファンデなんでね、ちょっと時短で、とりあえずなんとなくでいいんです。オッケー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 。何、待って待って待って、何だろう。あれ、持ってきてると思ってたものがないな。え、待って、いいぞ、この調子だ。いいぞ。メイク道具ボロボロになりそうな。え、わかる。しかも終わりかけの時やばい、使いづらい。待って、超雑。だってさ、この後にまた YouTube 撮るんだよね。やばくない？このメイクでやる。やり直し。あ、やばいやばい、雑雑。
もう私アイシャドウ終わります。待って、えそれはやばい、強すぎ。終わります。まだ全然終わってないんだけど。手震える、手震える。やばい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 。待って待って。え？待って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 。やばい、まつげ全然上がんない、もっとしてすぐだから。よし。手震える、手震える。え、あと何分ですか？あと1分半です。え、待って、つらい。リップ塗ります。確かに確かに確かに。やばいやばい、え、やばいやばいやばい。はい、アイライン引きます。待って待って待って、ちょっと待ってって待って、行かないでそこまで。逆こっち、え、待って待って、ええ、いや出てこないんだけど、なんで、もう使わない。あ、やだ、行かないで。あと1分です。つらい、置いてかれてる。よし、あ、どこまで、どこまでいった？眉毛、眉毛。待って、早くない？嘘でしょ。眉毛はもともとあるから、ちょっととりあえず眉マスカラ軽くする程度で終わります。あと30秒。うっ、待って、ここに行こう、ここに行けば勝ち。待って、やばい。なんか白くねみたい。なんか雑じゃね。あと10秒です。もらえん、もらえん、もらえない。ダメです。自分の顔をしっかり、え、汚い。ちょ、大きい鏡で見よう。大きい鏡、確かに全体見てみよう。まつげつけれないよね、時間的に。もうまつげつけてたら多分それで終わり。でもアイシャドウめっちゃいい感じでやってる。嘘、え、てか待って、完成しかない普通に。え、どこやってない逆に。シェーディングとハイライトとコンシーラー、あとまつげ、え、だけなの。だって、え、変わんなくない？リップ濃いめに塗っとけばいい説あるよね。リップ塗った？うん、ちょっとだけ。この辺とよれてる。どう？自分的にめちゃめちゃ楽しい。うん、かわいい。逆にキュン、いつもと違って。嘘、勝利はルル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 ルじゃん、ルナちゃんです。イエーイ。え、マジで難しかった。何もかも色も対象じゃない。わかる、なんかもう雑って感じだよね。3分でメイクを私はできません。勝因ですか。もともとメイクがそんなに濃い方じゃなかったっていうのと、いかに目立つところから攻められるかっていうところがちょっと私の作戦だったので、先に濃いめのリップとかアイシャドウをつけたのはなかなか良かったかなと思います。はい、その通りです、はい、そう、本当にだってリップ塗んなきゃって言われないと多分のはリップ塗ってなかったから。多分もっとすっぴん感であんま変わってなかったと思う。なんでだろう、濃さと、うん、あとなんだろう、速さじゃなくて、なアイシャドウの濃さとかもいつも通り、いつも通りとかっていう感じにしたっていうの。いつも通りのメイクをしようとしたっていうか、しようとしてた、うん、3分でいけるんじゃないかなとかちょっと自信があった。いや、これちょっとなんかいけるかもって思ってて、ね、でも残りなんか30秒とかって言われた瞬間に、あ、もう終わったと思った。なんかね、カップラーメンとかめっちゃ待ってる気するのにさ、このメイク秒だったよね。そう、秒だった。マジそれ。はい、こんな感じで3分メイクをやってみました。やってみました。本当に難しいけど、いや本当にね、うん、大変、本当時間ないとか思う方はちょっとぜひやってみてほしい。ちょっとね、あとコメントとかでもどっちの方が上手だったとかっていうのもぜひぜひ。という感じで、この動画が良かったらチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。お願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。また見てね。バイバーイ。